おい、今年のニュージャパンカップ圧倒的に完勝したのはこの俺、イーヴィルだ。おい、ナイト、出てこいよ。ロスインゴの内藤哲也をリングの中に呼び込みます。ロスインゴベルナブレスでハポン、内藤哲也イーヴィル、いわゆる同門対決が2冠をかけて実現します。その内藤を呼び込みます。2つのベルトを持って内藤哲也が花道に姿を見せました。IWGP ヘビー級のベルト、そして白き IWGP インターコンチネンタルのベルト、史上初の2冠王者内藤哲也がロスインゴのイーヴィルが待つリングへと向かいます。自ら優勝候補として名前を挙げていたイーヴィルが内藤哲也の前に立ちはだかっています。どんな展開になるのか。内藤哲也がリングの中に入ります。そしてベルトを2本リングの上に置きます。そして内藤哲也がゆっくりとマイクを取ります。キングオブダークネスイーヴィルのなりふり構わず結果にこだわる姿、俺は好きだぜ。まずはイーヴィルを認めます。明日行われるロス・インゴベル・ナブレスでハポン同士による初めてのタイトルマッチ、お互い楽しもうぜカブロン。内藤哲也はあくまでもロスインゴ勢同士の戦いを楽しもうと右腕を高々と掲げました。さあどうする。拳を合わせるイーヴィル。いやーイーヴィル、いやいや今のバレットクラブのポーズはウルフ、いやバレットクラブのポーズでしたよね。 今のポーズはそうだよ。いやいやいや、そしてバレットクラブが花道に姿を見せた。おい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 、イーヴィルがまさかのバレットクラブ入りか。いやもう入りでしょ。いや今バレットクラブのウルフポーズをライガーさん見せたかに、あ見せている、見せている、リング上のイーヴィルが見せている。これだけバレットが歓喜の表情で出てくるんだから間違いない、ロスインゴ内藤の帽子を踏みつけた。嘘だ、ロスインゴベルネフデステハポンへの決別宣言。おいおいおい、自粛してなかったですね。バレットクラブがここでポーズを決める。いやミラノさん、なんてことですか。ヒロムが来ました。ヒロム選手、ヒロム選手、あーヒロムが来た。ヒロム、ここでロスインゴの高橋ヒロム、真田武士が入ってくる。そりゃそうですよね。いやイーヴィル、まさかの裏切り、高木も来ました。いやミラノさん、イーヴィルがやってくれましたよ。そういうことなんですか。選手がね、いやこれ初めての内藤が呼んできたパレハがイーヴィルだったわけですよね。ミラノさん、そうです、そうです、2015年10月です、はいはい、いや完全にバレットクラブです。いや今も完全にヒロム選手が、はいはい、何かだったらてめえっていうふうに言いましたよね、だからもう完全に仲間割れというか、もう出るってことでしょうね。いやロスインゴベルナブレスでハポンもライガーさんも完全に裏切ったってことで、もう間違いはないですね。間違いないですね、はい、あのヒロム選手の今の一言、何が待ってたてめえ、これはもう
完全ですよね。いやこれは明日ミラノさん大変なことになってきそうですね。いつからだよこれ。いやこれどうしたらいいんですか。これミラノさんもちょっとあっけに取られてる感じですか。僕は魔法陣と鎌をつけていいんですか、どうですか今の心境は。いやちょっと複雑なところありますね、全面的にミラノさんをもってしても 100% 支持はできないと見ていいですか。まあなんか僕もちょっと言葉が今もう、一晩やっぱり考えたい。一晩で足りたらいいですけど、いや明日のこれは二冠戦に向けて、いや柴田さん、はい、イービルやってくれましたね。いやこれは誰も予想できなかったんで、やっぱりそういう部分で岡田も足を救われた。あそうですね、優勝です。いやこれは岡田からしても柴田さん、はい、想定してなかった出来事。誰もそう予想もできなかったんじゃないですかね、まずこのバレットクラブがなんか似合ってないというか、はい、なんか想像がつかなかったですね。いやロス・インゴベルナ・ブレステ・ハポンのイービルに対してバレットクラブの下道と高橋裕次郎が試合中に乱入してきました。いやですからライガーさん、最後までこうクエスチョンが頭の中から消えなかったんですけれども、はい、最後で分かりました。そうですね、こういうことだったんですね。明日のタイトルマッチ、これセコンドもついたら、はい、本当に荒れますよ。いやですからイービルがミラノさん、ロスインゴの絆さえ飲み込んだってことですね。これね、飲み込んだんすかね、ちょっと全てを飲み込んだ言葉が。おい、マジよ、岡田、なんで決勝の舞台にバレットが入ってくんだとでも思ったか、おい。それはな、全てこの俺が仕組んだことだ。そして、ナイト。お前とロスインゴのお前ら、全員腐り切ってんだよ、この野郎。そしてな、虫相撲走りに走りまくってんだよ、この野郎。明日、リングで大の字にね、倒れてんのは、ナイト、お前だ。よく、覚えとけ。よし。